田健次郎ぐるないに出演。2022年9月22日、バラエティ番組ぐるないに津田健次郎さんが出演されました。津田さんなんとこの日見事1位で勝利、さらにニアピン賞も合わせて獲得するという、まさかの超高成績を残されたことでも話題に、番組冒頭では声優界ナンバーワンイケメンボイスと紹介された津田さん。自身が演じるテレビアニメ呪術廻戦の七海健とのセリフ、ここからは時間外労働ですも披露。また出演者の皆さんが津田さん風のいい声でメニューを読み上げるといったユニークなシーンも。また番組では出演者がそれぞれ考えてきた秋のデートコーデを披露するというくだりも。鎌倉でのディナーデートをイメージして津田さんが披露したのはシンプルだけど上品な大人のセットアップコーデ。これには池田エライザさんをはじめとする女性陣から余裕が私服に出ている、中が白 T なのがいいと大絶賛されていました。